もうリマンスクは完全に制圧したっしょ。金は回収、食材もありゃちょっと回収。なんだなんだなんだ、まだいた。ちょっと待って、武器を解体させて。解体。どこから撃ってきてる。あ、まだその民家にいたのか。左の民家にもいる。止血。待て、VSS にしないと見えないや。これ仲間の流れ弾も当たるからちょっと危険なんだよな。いて。いた。あ、硬いな。あ、そこにもいた。どれでも投げ込んでやりたいところだが、いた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 。待って、そこの民家にもいたか今。あ、いた。いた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 。これも実質待ち伏せだが。オッケー。待って、クリアスカイがすごい死んでる上にさ、もう勝手に先行してるんだけど、おかしくね。全員やったかな。待て、なんだあれは。死体、お、あれバンディットじゃなくてモノリスの部隊か。この人は生きてた。その様子だとまだいるっぽいんだが、すごい死に方してんな。どこにいる？建物の中入れんのかな、これ。入れないんだよね。だから倒しても別にアイテム剥ぎ取れないんだよな。裏口とかある？あ、いけない。がっつりいけない。いいや。出血してるけど体力減ってないからいっか。あ、いて。どこだ？え、どこにいる？いったー。よくわからんところにいた。まだいる？もういっか。アイテムだけちゃちゃっと回収しちゃおう。てか、この辺のモノリスさんは一体どこから湧いてきた？さっぱり見えなかったぞ。ちょっとこの辺はアノマリーある。ここも橋があるみたいだな。で、ミリタリーがいる。こっちにもミリタリーがいる。あ、ミリタリーじゃない、これはモノリスか。なぜかここにクリアスカイ。これを突破しないとリマンスクを通過できない。待って、これ進めるか。これどこが安全だ。これ待って、汚染されてる汚染されてる。まっすぐいけるかな。厳しくないかこれ。真正面もちょっと厳しいな。迂回路とかあったかな。あ、こっちか。こっちなら進める。公園、建物から撃ってきた敵の遺品とかは回収できなさそうだね。入れる民家に見えない。
置してんのは仲間か敵か。もうさすがにトラップとかはないよな。お、ピアノ。こっちか。グループ司令官を見つけろ。交戦してんのか。できればこっから撃てればいいんだけど、あれが敵ね。撃てそうだな、こっからなら。できれば立ち止まってほしいんだけど、いや、司令官と合流しよう。Мы застряли и никуда не сюда. Они сидят в здании на том берегу и нас видят как на ладони, носа не высунет. Либрев сказал, мост надо взять. Стало быть, хоть как, но мы должны выбить их из здания. Эти сволочи засели в доме напротив. Мы у них как на ладони, так что рыпаться бесполезно. Только ребят зря положу. Мы отвлечем внимание на себя. А ты вымокся лопатки в дом. Проберемся между укрытиями, а дальше чего объяснять? Вынеси пулеметчика, этот урод нам уже здорово нервы потрепал. Ребята, прикрываем его! Огонь! Тут карасы. ぶっちゃけ正面突破でも私は全然いいんだけど、 VSS があるんだから。いて、ショットガンか。いけ。あ、これね、全然正面でもいけるわ。あれは死体か。動いてるよね。あれ？え？死んでる？わかんない。なんかパッと見他の道がなさそうだから、もうこれは正面突破が手っ取り早い。この野郎。オッケー。なんかあの辺で動いていないのも。敵だから、ちまちま撃っちゃおう。ちょっと精度が悪くなってきてるかな。いや、そんなことないな。これが限界か。いまいち精度が。そこにもいる。OK?ミリタリーさんとは仲良くできそうにないよね。行って出血してるけど、このぐらいなら大丈夫だ。 OK。 なんかなんだろう、きっちり頭に当たればヘッドショット入るんだけど、なんだろう、ちょっと頭の中心からずれてるだと決勝判定になんないんだよね。できれば仲間進軍してほしいな、橋を渡って私に行けというのか。無限脇ではないだろうし、ちょっと詰めるか。硬い。重量アップのアーティファクトをつけ直したいから、なんかいい装備があれば剥ぎ取りたい。しにくいな。弾が減ってきてる。いてて、あー、ひび入った。まあもうこの装備は捨てるからいいんだけど、あ、かてえな。
オッケー。あ、まだおる。 AR にしよう。あ、いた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 。これ接近しないと当たんないな。やっぱ VSS か。死んでないのかこれで。やつさっきから撃ってるはずなんだけど、なんで死なない。オッケー。こいつ勝てるぞ。めっちゃやったかな。よし、止血はしとこう。まだいんのかな。建物に侵入しちゃおう。オッケー。おお、なんか物資がたくさんありそうなお家なこと。まだいる？もういなさそうだけど。ん？あ、仲間か。よし、ちょっとアイテムを回収しちゃおう。待って、 5.45 弾は大歓迎。ああ、負傷状態の敵がいたのか。仲間がとどめを刺した。防弾性能が著しく低下するな。我慢するかこれで。しゃあない。だんだん走れないのも煩わしくなってきたけど、防弾性能が高いなら仕方がない。ここにすげえ量の弾がある。いただき。あ、ここにもたくさんある。あ、弾全然あるな、この辺に。ありがてえ。あ、ここにも大量にある。素晴らしいけど、貴重な弾もほどほどに持ってるんだけど、もう思い切って捨てちゃうか。弾売れないしな、この辺の人には。よし、ギリギリまで弾を持って、なんと1300発。これ以上何かアイテムを持ったらね、もうダメだわ。まだこの、なんだ、重量増やすグラビというアノマリーを装備してると、多分放射能耐性が下がりすぎて、時間が経つと勝手に、そうそう、今右下放射能ダメージが溜まってくんだよね。これじゃね、使い物になんないんだわ。せめて2スロットぐらいアーティファクトの装備枠があれば、あの放射能耐性をつけるアーティファクトと組み合わせて使うことができるんだけどね。ちょっと視界が悪いけど、このままでやっていこう。で、あ、モノリスさんたちがいるのか。今度はまあまあまあ、おっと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 、弾はたっぷりある。これ道ここしかないから、ここに行くしかない。道はこれで合ってんのかな。さっきトラクターがあったから先に行けそうになかったし、こうぐるーっと、なんだろうな、これ空間アノーマリーなのかな。これは
これは左通った方がいいやつだ。ん？開くわけないよな。ダメか。これ大丈夫？大丈夫じゃないよな、どう見ても。あ、大丈夫なのか？あ、大丈夫だ。通れない、こっち。今ギリギリまで弾を持ってると言ったけど、最大容量は超えてるので、とうに歩いてるだけでスタミナ消費が激しいな。うわうわうわ、これどうやって避ける？避けれねえ。あ、こうなるんだ。これうまく避けながら進まないと。元に戻される。あ、わかった。バスの上を待って。スタミナがちょっと弾多すぎるか。捨てるか。よし、いけた。これが正しい生き方なのかはわからないけど、これで空間アノーマリー突破。こっちかな。あ、検知してんのはモノリスかな。建設現場を通過する経路を探せ。おっと、今 VSS の弾が残り15発しかないんで、接近戦に持ち込む必要があるんだけど、そこから撃たれるか。いや、とりあえず使っちゃおう。OK。 詰めるか。多少ならもうこの装備はね、変えるつもりなんで、もういっそボロボロになっても構わない。おっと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 、壁にひっついて。グレネード壁越しだからセーフ。どっから撃ってきてる。結構痛いな。OK。じっくり一人ずつ減らしていこうか。ちょっとあいつは遠い。OK。どっから撃ってきてる、もう一人は。上か。下にもいる。出てこん。詰めるか。あら、めっちゃいる。ちょっと待って、エナドレ。グレ投げるか。違う。詰めてきた。向こうから詰めてきた。 OK。 いた。OK。 結構痛いな。モノリスから防具でも剥ぎ取るか。いた。よかった、弾たくさん拾っといて。
中入れるかな。治療キットもそこそこ数はあるけど、できれば充填したいんだよな。いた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 。え、いて。硬いな。一旦回復しよう。止血と体力が減ったらドリンクを飲む。あと3人ぐらいかな。出て出て。あ、そっちにもいる。そう、階段で戦いたくないんだよな。出て出て。いろんなとこから撃ってきやがって。硬いお前。全員やったかな。まだいた。勝て。出て出て出て。あ、そんなに痛くないな。やったかな。こいつは負傷したあれか。OK。死体から遺品を回収する前に、敵はいるならきっちりやっとこう。もういないか。よし。アイテム、下か？あ、いた。こいつだけかな。待って、ここは危ない。よーし、これで今度こそ、あっ、あ、ギリギリセーフだけど、もう武器が、いや武器じゃないな、防具がもう耐久力半分以下になってしまった。いや、もう捨てよ、これ。待って、捨てたら捨てたで、このスーツを着てることによって持ち歩けるアイテムの総重量が増えてるのもあるからダメだ。